浦和着きました。着きました。JBC は11月4日らしいです。OK。パドックそうよ、パドック。ここでね、こんな近くで馬が見れるんだよね、パドックね。1メートル半ぐらいの距離で見れるよね。あそこが馬主席だよね。あそこに調教師と馬主さんがね、夏日きつそうだったよね、ここね。よし、でこっちが今建設途中の廃墟じゃないです。廃墟じゃないよ。廃墟じゃないよ。これ完成いつだったっけ？まあいいや。戻るのめんどくさいや。ね。これ建設してるから階段が使えないね。これ芝剥げちゃうよね、これね。せっかくいい感じに芝生えてたのに。よいしょ。フラッシュ撮影禁止。大丈夫。フラッシュじゃないから大丈夫。ここは？ここは？これは？違う。ゴール板です。ちょっと中入って。建築中があるからね、ゴール前よく見れないよね。第1コーナー。ここを走ってる。これすごくない？これすごいよね。これね、砂引いた時さ、田植えの前のまあいい砂引く時なんか海の匂いするよね、ここ。ちっちゃい花？じゃあちっちゃい花。見えるのかな、それ。足元にもなんか山の中にありそう。なんか昔はこの辺は畑とか田んぼだったらしいけど、そんな住宅街になっちゃってね。あれが新しくできたモニターですね。今中央競馬やってます。犬の放し飼い？馬の放し飼いもダメ。放馬しちゃダメで。ほら、建設途中の。よくあるよね。ちょっとこういう廃墟って言ったら廃墟っぽいな。モニターの奥にあるのが第3コーナーね。はい、説明どうぞ。一周1200メートルで左回りの平坦なダートコース。
線220メートルです。はい、そうです。見どころは第3コーナーにある仕掛けどころの工房だって。1600メートルで開催されるレースではこの3コーナーからスタートするため、スタート地点のポケットは直線部がないに等しく、そっか、スタートしてカーブか。本コースに出るにはちょうど直角に曲がらなければならない。コースの幅も十分確保されているとは言えず、枠一つ外行くごとに半馬身の距離のハンデと言われているほど。中央のジョッキーが日本一難しいスタート地点と言ってるらしいです。そうなの？うん。ということは1600メートルは内枠買っときゃ穴が買える。穴が当たる可能性がある。かなり内有利ということね。まあでもなんだろうね。この奥にあるスタート地点があるんだけど、あそこはもう見た感じ、1500メートルは外有利だと思うね。5番がよく来るもんね。浦和競馬場って結構馬番5番が来やすいよね。見てたらね。いやでもたまたまかもしれないけどね。なんか馬じゃないのがこっち向かってきてるよ。すっげえ勢いでやってきたな。まあいいや。で、あそこの第3コーナーのところはね、落馬死亡事故が2回起きてるんだよね。結構有名な。実際見たことある？死亡事故は見たことないけど、ジョッキーは見たことある。で、浦和の距離は800メートル、1300メートル、1400メートル、1500メートル、1600メートル、1900メートル、2000メートルがありますよと。フルゲート。コバが来てる。で、12、1004、1005、2000は12頭、それ以外は11頭のフルゲートで、さっき看板から始まった JBC のが今年始まるから、そうなんだ。第3コーナーの幅をスパイラルカーブにしたんだね。じゃあもうそういう落馬事故は起きないんじゃないか。落馬スパイラルカーブとはなんだっけ、こっちの方が面白いかな。スパイラルカーブ、まあこうやって走ってってこうか。スパイラルカーブとは入り口から出口にかけて半径が小さくなる複合線によって構成されるコーナーのことを言う。ほい。1コーナー、第3コーナーに緩やかで徐々に2コーナー、まあとりあえず今まで急カーブだったのがちょっと緩やかになったよっていうことね。ほら、かわいい顔だ、ワンコが。ということは何？直線はそっか、馬がばらけやすく、直線馬がばらけやすいってことは後ろから追っかけてくる馬も勝ちやすいってこと？ 2200 メートルでそれはなくね？ねえ、汗は熱いね。まあでも内田さんこの間見た時大穴で突っ込んできてたよね。もう桜咲いてんじゃん。どうだ、40分のところで止めちゃったからね。そろそろやばいかな。大丈夫でした。はい。いいね、またじゃあどうすんの？最後あそこの直線のところまで行ってそこで
終了しましょう。スタッフから花花ちょっとすごいよね。工場はね結構見たよね。うん。これさっき言ってた犬の話が、それ取れる？こんなの取ってどうすんの？何ドブショットじゃ違う違う。いや、そこの塊だけすごい花だ。え？あ、じゃあ最後の直線取って終わりにしましょう。はいはい。はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ。